こんばんは。こんばんは。ありがとう、ギフト。ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。やっほー。こんばんは。暑い、今日も暑い。こんばんは、ありがとうギフト。ちょっと今日もでも明日もね、朝早くってもう今日もリハしてきたので短めの配信になっちゃうけど、すいません。こんばんは。疲れちゃった。今日も、今日はもう通しでした。戻ってきたよ。こんばんは。もう頭がパンクしそうっていうか、もうキャパオーバーキャパオーバーやばいっす。どうしようって感じなんですけど、まあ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 、自分ならいけるでしょっていう強い心を持ってるので、いけそう。ギフトありがとうございます。ありがとう。こんばんは。ありがとう。明日はね、リハじゃないです。別のお仕事からの S です。 S 公演。明日みゆちゃんの生誕祭だよね。楽しみ。生誕祭久々じゃない？ S3月の生誕メンバー以来じゃないですか。すごい久しぶりだよね。楽しみ。こんばんは。暑い。ギフトありがとう。ありがとうございます。ありがとう。こんばんは。痛い。こんばんは。マジでなんかこれ、なんかここ最近っていうこのグループにいる上で、なんか指5本ぐらいのうちに入るぐらい忙しいんだけど、私大丈夫かな。なんかいつか倒れそうなんだけど、まあでもいける、いけるか。やばいです、もう頭パンクしそう。みんな私のこと応援してて応援してて。こんばんは。まあでもやることないよりはいいんだけどね、暇よりね。そうだ、あれです、愛知当たり前クラブ、クラブじゃない、ワールド、違う、当たり前クラブに宮丸と出演します。明日の深夜1時58分です。一宮津でのテレビです。嬉しい。そう、私の X でいいねしたんだけどさ、今 X のいいねってさ見れなくなったんだよね、多分、わかんないけど、っていうのを聞いたんだけど、ぜひ見れる地域の方は見てください。あ、ロキポ、ロキポ、ロキポで見れるんかな。こんばんは。ぜひよろしくお願いします。ありがとうギフト。またちょっと告知しますね。
こんばんは。ありがとう。ギフトもありがとうございます。ありがとう。てか本当に暑い。やばい。暑すぎて。ロキポっていうのはテレビが見れるアプリです。こっちの中京圏って言ったらいいの？そっちら辺のアプリそっちら辺のテレビが見れるアプリって言ったらいいの？私もね、でも未完全 TV とか見れますよね、ロキポ。あれ見れなかったっけ？確か見れたよね。こんばんは。ありがとうギフト。暑いよね、今日踊ってても暑かったのに外も暑くて大変。ダメ。そう、未完全 TV もね、そうそうそう、見れるんですよね、ロキポで。ギフトありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。ありがとう。こんばんは。ほうじ茶ラテ、ゆずも今日飲みました今日飲んだらさ、なんかもう売り切れ間近だったみたいで、ちょうど私とゆずと泉ちゃんも一緒に行ったんだけど、合計3つ買ったのね、2人で。そうで、それでラストだったんですよね。売り切れ。店員さんにセーフですねって言われましたお姉さんセーフですって言われました。セーフだったみたいです。こんばんは。やっほー、ギフトありがとうございます。ありがとう。こんばんは。そう、セーフでした。そう、大人気だからね、ほうじ茶クラシックティーラテ。だってさ、2年ぶりに帰ってきたメニューだからさ、もう待ち望んでる人たちがいっぱいなわけよ。メニューからさ、なくなっちゃう前もさ、そう、あのもうなくならないでって感じだったのに。そうだからもう大歓喜。ローモバね、私もローモバやりたいんだけどね、やる時間がないんだ。誰かやってくんない、私の代わりにそうだ、時間ができたら本当にちゃんとやるから、ちょっと待ってて。でもあとね、1週間くらいできないです、まともに。申し訳ない。みんなで協力しなきゃいけないゲームなんだけど、私ができないのがちょっとね、歯がゆいというか。やりたい気持ちはすごくあるんだけど、やってる時間がないんだよね今は。申し訳ない、マジでちょっとやばいです。だからみんながやってほしいそう、やっぱ一人の力でもだいぶ変わってくるから、そう、大事なんで、はい、ぜひお願いします。こんばんは。私もでも本当にゲームあんまりやらないタイプなんだけど、そう、ゲーム好きだよって方とかはぜひやっていただけると助かります。私たちが喜びます私ちゃんと、私たちも嬉しいけど、ファンの方にもちゃんとプレゼントだったりがあるので、そこら辺もね、楽しみにしていただけると嬉しいです。はい、こんばんは。暑い。今日暑すぎじゃない？本当やばいよね。
こんばんは。なんかほんと夏の時期のお風呂とかもさ、なんか意味あるんかなってぐらいさ、暑くない？暑くない？なんか入ってもさ、なんかえみたいな、入った気しなくない？みたいな、なりません？だから嫌いなんだよねお風呂。ね、冬も冬でさ、なんかめっちゃ寒いのにさ、なんかなんで寒い思いして入らなきゃいかんのって気持ちにもなるしさ、けど暑かったら暑いで逆にお風呂入りたいな、ベタベタするしってなるしさ、めんどくさいよね本当に。お風呂っていう行為が好きじゃないもん、もはや。こんばんは。あ、ギフトありがとう。ありがとう。こんばんは。あ、今日、そうだ、化粧水買ったんだった。出しておかなきゃ、忘れちゃう。こんばんは。あとね、そう、解放をいただいた。もうすぐであれじゃない？皆さんの元にも届くんじゃない？もう届いてるの？そう、結構もう先にいただくことが多くて、解放を。そう、めっちゃ可愛いよ今回の。めっちゃ可愛いよ。本当にもらうとすぐ見ちゃう。こんばんは。でもね、私もね、解放ね、あんま漏れたことがないんだよな。あんまりなんかね、あ、写りいいじゃんって思ったね、ことあんまりない。今回もなんかあんま、なんか目開いてない気がする。気のせいだと思いたいけど。ギフトありがとう。そう、確かね、公演前に撮影したやつなんだよねこれ。なんか1月かな、1月とかに撮影したやつですね。暑い。こんばんは。やっほー。こんばんは。暑い。今日は幕張に向けて松葉行ってきたよ。かわいい松葉。ゆずももう行ってないな。でもまだ1ヶ月経ってないぐらいか。行きたい、そろそろ。松葉ってほんとさ、なんかずーっと行ってなかったらさ、なんか諦めれるんだけどさ、一回行くとダメだね。一回行くともう行きたくなっちゃう。なんか耐えられなくって、だから行きたくなっちゃう。こんばんは。2ヶ月放置してる。でもいつもこの間3ヶ月ぶりとかに行ったよ。
3ヶ月ぶりかな、いつだろう、いつぶりに行ったんだろう。でもマジでね、超久々に行った。あ、テロップが出てる。20分に終わろうかな今日は。暑い、暑すぎる本当に無理。こんばんは、やっほー。私にお休み、私がお休みをする時間はもうないんだ。お休みしたいところだけど休めないんだ今は。もう私は休む時間などない。私には休みたいよ、もう一生寝てたいぐらい休みたいよ。けど私にはそんな時間はないんだ今。寝るんじゃないの、寝れないよ今日は。今日は寝ないよもう。ごめんけど寝れない。徹夜、徹夜コース。まあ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 、いける、いけるでしょう。いや寝たいよ、寝たいけど寝れない今日は。やばいです。でもなんだかんだでなんかこういう状況大好きなんだよねそう、こういう状況大好きなんだよね。なんかワクワクしちゃってそう、時間がない状況でさ、なんか詰め込むのウェイって感じするよね。ハイテンション。ここまで来るとね、もうそうですね、ここまで来るともうそうです。ちょっとじゃあこの後は一旦愛知当たり前クラブの告知をしたいと思います。またもう一回ここで言っとこうかな。明日の深夜1時58分からみよまると一緒に愛知当たり前ワールドっていうテレビ番組のその告知番組みたいな感じなんですけど、一足先にそのVTR を見させてもらってって感じなので、前回でマリンとアズアズが出てたと思うんですけど、なんかそんな感じですね。はい、ぜひ見てください。また告知します。なんだっけ、ロキポ、ロキポでも見れるみたいなので、ぜひこちら辺で見れないよってか、こちら辺、うん、こちら辺に住んでないよって方はロキポで見てくださると嬉しいです。お願いします。また今から告知します。ありがとうみんな、今日はこの辺で終わろうかな。ありがとうございました。また明日。どうしよう、明日朝ショールームしとこうかな。明日終わったらさ、明後日幕張メッセじゃないですか。私一部からなんだよね。早く寝たいよね明日のこと考えると、ちょっともしかしたら朝ショールームしてるかも。もしやってたらやってるなと思っといてください。見てくれたら嬉しいけど、もしかしたら朝やってるかもしれないです。起きれたら、起きれたらっていうか、やる元気があったらやってるかもしれないです。ありがとうございました。また明日会いましょう。おやすみ、またね。ありがとう、ありがとうございました。バイバイ、おやすみ、また明日、またね。